はい、こんにちは、コロです。今日はですね、海外移住先の国にはこだわるという話をしていきたいと思います。これからですね、海外移住を目指す人に向けて、一つですね、僕からのアドバイスというか、こういうふうにした方がいいですよっていう話があるので、ちょっとそれをね、今日はしてみたいと思うんですけども、こう海外移住をですね、目指したときに、どの国に住もうかなみたいなふうに考える人って、最初にみんなそういうふうに考えると思うんですよね。やっぱりこう住んでみたい国もあると思いますし、なんかこう憧れみたいなものをね、持ってる人もいると思うんで、例えばね、僕の場合だったらヨーロッパですよね。フランスとか、イギリスとかスペインとかね、イタリアとか、あの辺住んでみたいなっていうふうにやっぱり思ってたんですよね。でもやっぱりこう、どこの国にでも住めるわけじゃないんですよ。よほどの大富豪で、もうそういうね、お金でビザを買えるような人たちっていうのはどこの国でも住めるんですけど、基本的にね、普通の人っていうのは、その国で、就労ビザなり何なりを取得しないとやっぱり住めないわけですよ。だから、そもそもどこの国に住もうかな、みたいな考えること自体がですね、もうあんまり意味がないというか、住みたいと思っても、そもそもその住めるような状況じゃないっていうこともあるんで、まずそれをですね、第一前提として、理解していただければなと思うんですけど、詳しくは僕の過去の動画にですね、ビザの仕組みとかっていうものがありますんで、そこを見てもらうと、どういうふうにね、そのビザっていうものが成り立っているのかがわかると思うんで、詳しくはそちらの動画を、ね、見ていただければと思うんですけども、海外移住先の国にはこだわるなっていうことをですね、僕の実体験を通して、お伝えできればなっていうふうに思うんですね。僕は、過去にですね、ベトナムとシンガポールですね。そして現在がカナダです。この3カ国に住んでたわけなんですけど、一番最初がベトナムだったんですね。で、僕はベトナムに興味があったかっていうと、全くなかったんですね。全くないし、行ったこともなかったんですよ。その国にね。僕は添乗員って、ツアーコンダクターっていう仕事をやってて、普通の人よりは、海外に行く機会が多かったんですね。でも、そんな僕も、ベトナムには一回も行ったことがなかったんですよ。で、なんでね、ベトナムに、移住したんですかっていう話なんですけど、これは別に特に深い理由はなくて、単純に、一番最初にジョブオファーをもらったから、行っただけみたいな感じなんですよ。でも、結局、すごくその判断は良かったかなっていうふうに思うんですよね。もし最初の段階で、すごくね、住む国にこだわって、ちょっとなんかベトナムは違うな、みたいな感じで、いろいろ、迷ってたら、多分、海外移住できてなかったと思うんですよ。で、海外移住先の国にこだわるなんていうのは、どういうことかっていうと、最初に住んだ国ですね。最初に住んだ国にずっと住むわけではないと思ったんですよ。だから、ベトナムに移住したからといって、もうここでずっと永住し続けるわけじゃないんですよね。だから、とりあえず移住してみて、行ってみたら合うってこともあるし、思い通り合わなかったみたいな。で、別に合わなかったら日本に帰ってくればいいじゃないですか。だから、そんなに深く考える必要はないというか、よっぽど例えば治安が悪い国とか、そういうところは考えた方がいいと思いますけど、基本的にね、普通に問題なさそうであれば、一度住んでみるのがいいと思うんですね。で、なぜそれがですね、海外移住先の国にこだわるなっていうかっていうと、いわゆるこれが大きいんですよね。海外在住歴ってものがあるんですけど、海外で住んだことある経験、もしくは海外で働いたことある経験ですよね。これがすごく大きな武器になるんですよ、次のキャリアの。だから僕がシンガポールとかカナダとか、ここに住むことができたのも、その前の国ですね。のキャリアがあったからだと思うんですよ。もし僕が全くゼロの状態から、カナダに移住できたかっていうと、ちょっと怪しいですよね。
やっぱりその書類選考の段階で落とされてたかもしれないし、まあその面接で、ね、落とされてたかもしれない。でも、ベトナムで働いた経験があったから、シンガポールのね、会社、まあ3つ受けたんですけど、3つともね、仕事の内定もらったんですよね。それもやっぱりベトナムでの経験があったからと思うんですよ。全く海外で働いた経験がない、普通の人として応募してたら、ひょっとしたら全部落ちてたかもしれない。でもやっぱりここでこう経験を積んだっていう、まあ強みがあるから、シンガポールのね、内定もらえたと思うんですよ。で、カナダも同じように、もうすでに2カ国でね、まあ実務経験があるっていう、すごく大きなアドバンテージじゃないですか、それって。普通のやっぱり海外で働いたことない人に比べたら、かなり大きなアドバンテージだと思うんですよね。だから結果としてカナダの、まあそういうチャンスをつかむこともできたっていうのもあると思うんで、例えばもしあなたが僕と同じようなこうキャリアパスを通る場合、あなたの最終目的がこうカナダに住むことってあったとしますよね。で、最初にベトナムからオファーをもらったと。いや、でも自分はカナダに住みたいしなっていうふうに思って、じゃあベトナムのオファーを断りますよね。となると、やっぱりカナダのジョブオファーとかそういうね、求人が出た時に、応募しても落ちるかもしれないわけですよ。うん。で、こういうのってまあ別の動画でも話しますけど、めったに求人が出ないんですよね。本当に数年に一度とか、一般職の場合は、の可能性もあるわけですよ。で、こういうのをずっと待ってたらいつまで経ってもこう、進まないような状態になってしまうんで、だったら一度海外に出て、海外で働きながら、この国の、自分の住みたい国のオファーが出るのを待つっていうのがいいと思うんです。そうすると、この海外在住歴っていう、まあ、キャリアを積みながら、その自分のね、住みたい国のオファーが出るのを待てるんで、日本で待ってるよりも全然いいわけですよ。うん、なので、まあ、その住みながら、別にその、ここに最初に書いたみたいに、最初に住んだ国にずっと住むわけじゃないんですよ。だから、別に最初にベトナムとかね、シンガポールに移住したからといって、そこでじゃあずっとね、死ぬまで住みなさいってわけじゃないんですよ。最初に住んだ国が、もう自分のね、移住先として確定するわけじゃないんで、別に、こういった感じで次の国に移っていけばいいし、僕も例えばこの先にね、もう一個例えばヨーロッパ、フランスとかっていう選択肢があるなら、別にそれでもいいわけですね。カナダ、ここまでのキャリアを生かして、次のフランス移住っていう、ことに生かすこともできるわけですよ。だから、必ずしもですね、最初に住んだ国にずっと住まないといけないわけじゃないんで、やっぱりこの海外在住歴っていうのはすごく大きいんですよね、海外就職する上で。僕もやっぱりこう雇う身としてね、まあ、雇う側の立場になったこともあるんですけど、やっぱりそういう海外で働いてましたって人は多いと思いますよね。それだけでこう、まあ、書類が通ったりとか、ちょっとワーフルとかはちょっとまた別ですけど、普通に海外就職、現地採用として海外就職したことある人、は、やっぱりこう、なんかちょっと違うなと思うわけですよ。日本で働くのと海外で働くのってやっぱ全然違うんで、そういう海外で働いた経験があるっていうだけでかなり大きなアドバンテージになるので、まあぜひですね、こう、チャンスが出てきたら、とりあえずあんまりこう移住先の国にはこだわらずに、とりあえず行ってみる。それでそこで経験を積んで、自分の住みたい国が、チャンスが来るのを待つっていうのが一番いいかなというふうに思います。では、今日は以上です。最後まで見ていただきありがとうございます。